はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校数学数2の不等式の証明4をお送りします。で、これでね、不等式の証明は最後です。次回からまた別の勉強が始まっていくんですが、最後は1問だけね、この3つのものを小さい方から順に並べるという問題をやっていきます。なのでこの問題ね、まあ、見てできそうな子はぜひ動画を止めてやってみてください。で、ちょっとね、確認してもらって難しいなと、できないなと思う子は今からね、この問題解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあ早速ね、この問題解いていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、結局やりたいことは B と 2AB と A の2乗プラス B の2乗、これを小さい方から順に並べていきます。まあ、小さいもの、次のもの、一番大きいものってね。で、その中で条件が決まってて、まずこれです。0小なり A 小なり B です。これは A と B は0よりまず大きいので必ず正になります、両方ともね。で、しかも A と B を比べた時に B の方が大きいんです。これが条件で、もう一個 A プラス B イコール1、つまり A と B を足したら1になるよっていう、この2つの条件を満たしている AB でこれをまず比べていくんです。いいね。で、こういうタイプの問題、まずやることは予想を立てます。どれが一番大きいのかなって。で、この予想の立て方なんですが、これ回答用紙書かなくていいからね、あの、なんだろう、回答用紙の別のところにちょこっと書いて予想してほしいんですけど、じゃあこの辺にやっとこうか。予想ね。で、まず A と B に好きな数字を入れてみます。でも好きな数字って2と3とかダメだよ。必ず A と B を比べた時に B の方が大きい、しかも正ね。で、 A と B を足したら1になるっていう、これを満たす状態でやってください。だから、まあ、A と B 足して1になるから両方分数にしなきゃいけないんだよね。で、何でもいいんですが B の方が大きくしたいので、じゃあ4分の3と4分の1とかにしてみようか。これ B の方がちゃんと大きくなってるし、足したら1になるでしょ。3分の1と3分の2とか何でもいいんですけど、あんまり大きい数字じゃない方が楽ですね。で、こうした時にまず B は4分の3でしょ。で、 2AB、 これね、計算すると 2× これ×これなので、8分の3かになる。計算すると合ってるね、16だから、そうね、8分の3で、あと A の2乗プラス B の2乗、これもやると A の2乗が16分の1、あっちが16分の9、だから16分の10になるから8分の5になるね。で、今8分の8分のになってるから B も8分のに変えると8分の6と同じでしょ。そうするとこれ B が一番大きくなってるんだよね。で、次がこの A2 乗足す B の2乗。で、次が 2AB。で、こういう順番になるんだろうなって予想が立つんです。で、この予想を立てないとスタートが切れないんです、これ。いいかな。で、だから、これ予想ね。予想の段階だと、じゃあ一番小さい方から解こうか。小さいのが 2AB。で、A の2乗足す B の2乗。で、B と。こうなるだろうなという予想が立ちました。今ね。では、実際の回答用紙の書く問題、書く言葉をやっていきます。で、予想立てたら、これ、A と B、2つ文字を使ってるので、1個消しに行きます。で、どっち消してもいいんですが、今回は B を消しに行きます。で、どう消すかっていうと、この式から、A をね、右辺に持っていくと B イコール 1-A になるでしょ。で、 1-A になったら今度はここです。 A 小なり B より B のところに 1-A を入れてみてください。そうすると A 小なり 1-A になります。で、これを解くとこっちに持ってくると 2A 小なり1、2で割ると A 小なり2分の1になります。いかん、 A 小なり2分の1で、もともと A っていうのは0より大きいがくっついてるので、つまり A は0より大きくって2分の1より小さいということがわかります。いいかな。で、まあ、これをね、まず A を一つの文字に置き換えて、
B をね置き換えることができる条件を作った上で A の範囲も指定しておくと。これが後々効いてくるんでね。じゃあ行きましょう。まずこれを書いたら場合分けです。こっからで場合分けというか、まあ2つねやんなきゃいけないことがあるんですけど、今予想を立ててこうなるだろうって予想しました。なのでやることはこことここを比べます。まずで次にこことここを比べるんです。でもしだよ、こことここを比べて B のが大きいよって分かりました。こことここを比べて A の2乗プラス B の2乗のが大きいよって分かりました。そしたら絶対にこれとこれ比べたら B のが大きいじゃんか。ここを比べてここも比べたんだから、わざわざこれを比べる必要はないんです。だから余計なことをしなくて済むので、予想を立ててまずここそしてここを調べに行きます。いいね。で今じゃあこっちから行くんですけど、B のが大きいということを言いたいので、大きい方から小さい方を引きに行きますね、調べるから。つまり B マイナス A 二乗プラス B の二乗、これを調べに行くんです。で、これを調べに行くと B のところには1マイナス A を代入してください。で、代入するんだけど、ちょっと下行こうか。先にマイナス配っちゃうね。で、こうなる。で、B のとこ1マイナス A だから1マイナス A で、マイナス A の2乗をマイナス B のとこ入れるからね、1マイナス A の2乗になります。で、ちょっとこれ計算しようか。暗算しててごめんね。マイナス 2A 二乗になるか。マイナス 2A 二乗、ここがプラス 2A になるから、プラス A でマイナス1で消えるから、こうなるのか。さあ、合ってるかな。大丈夫そうだね。こうなります。で、こっからこれがね、正になるってことを言わなきゃいけないんです今から。で、どうやるかっていうと、まあ書き方いろいろあるんだけど、A をくくり出します、俺は。くくり出すと、マイナス、あ、書き間違った。マイナス 2A、マイナス 2A2 乗から A 出すんで、マイナス 2A が残ると。で、後ろ気をつけなきゃいけないんだけど、A から A 取ってるんで、必ず1残るからね、これ。0じゃないからね。で、こうなりました。で、今、結局、ここに掛け算隠れてるから、これとこれを掛けてるじゃんか。でね、ここにある A、これもちろん正です。もともと正って分かってるから。で、しかも、このマイナス 2A プラス1も正です。なぜか。それは A が0から2分の1なんです。A って一番言っても2分の1なの。しかもまあ、イコール入ってないから2分の1はなれないけどね。で、もし A が2分の1になったら、ぴったりになったらね、その時ここ計算するとマイナス1プラス1で0になります。けれど前と2分の1より大きくならないんで、この数字絶対マイナス超えないんです。あ、マイナスにならない。0ぴったりにもならないけどね。だから絶対プラスになります。いいかな。これが効いてるんです。あ、でも一応あれかな、これを使ったよって分かるように、ちょっと後付けでごめんね。俺ね、これでも普通に丸もらえると思いますけど、まあ、ちょっと細かい先生に当たる場合怖いので、それ番号をつけてこれ書いて、で1よりこれね、これをちゃんと使いましたよと。でこれも正なので、これとこれを比べた時にここに正がくっつく。だから B の方が A2 乗プラス B2 乗より大きくなりますよってことが分かりました。いいかな。これでまず1個目、このここがちゃんとこうなったよってことが判明したんです。これ1つ目ね。で次はここ比べます。ここで2番で、今度はこっちのが大きいってことを言いたいので、 A2 乗プラス B2 乗マイナスこれねを比べてみます。ただこっちめっちゃ楽です。これもね、よっしゃ、B 置き換えようなんてしなくていいです。しても構わないんですけど。で、これですね、実は因数分解できます。で、普通に公式使うと、これってこれだよね。ちょっとマイナス 2AB がね、後ろにあるから見にくいかもしれないですけど、これ一緒です。で、2乗でしょ ?2 乗って絶対に正だから。だから、これも、このまま正、よって比べたら、
A の2乗プラス B の2乗の方が 2AB より大きくなりましたということがわかります。で、まあ、かけ算ね、いろいろありますけど、まあ、以上よりこれね、小さい方から並べろって言われてるから、一番小さいのが 2AB、 そして次が A の2乗プラス B の2乗、そして最後がどこだっけどこだっけ、あ、そうか、え、あれか、 2AB じゃねえや、 B だ、こうですね、ということが分かりましたという感じの解き方になります。いいかな。で、この、まあ、条件があって小さい子から並べろって問題よく出てくるんですけど、ちょっとこれまあ簡単めです。まだ簡単めの問題を取り上げてます。ただ基本的なスタイルとしては予想を立てるんです。まず、ね、予想を立てて、で文字を減らしに行きます。で減らして解く。でも減らさなくても解けるときはそれでいいんです。2乗作れればね。ただ、まあ、こういう解き方もあるので、ぜひね、このやり方覚えておいてください。では、今回は高校数学数2の不等式の証明丸4をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。で、次回なんですけど、一応ですね、まあ、これで一つの章が終わりになって、次が、複素数だっけな、ちょっと見ていいですか、ごめんね。そうですね、複素数、そして方程式ですね、が始まりますので、もしよかったらそっちの方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。